皆さんこんにちは。タシデレチベットディスウィークへようこそ。私はアリアです。チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではヘッドラインを見ていきましょう。マインデンライフ会議、現代を癒すための心の強さ、自意識科学、中央チベット政権首相がインタビューでインドの中国との国境問題でチベット問題が鍵であると強調。紛争チベット人居住地が COVID-19 検査のサンプル収集を開始。チベット難民その将来。第44回国連人権委員会会議に先立ちチベット人がデモを実施。第22回 EU 中国サミットのチベット問題。ダライラマ法王感謝年記念エッセイコンテスト。ダライラマ法王は第13回マインデンライフ会議の中で感染が拡大する COVID-19 について恐れが病気を悪化させるので、こうした状況では心を穏やかに保たなければならないと述べられました。先週土曜日に開催されたマインデンライフ会議は開始から33年で初めてオンラインで開催されました。このオンライン会議では世界で猛威を振るう新型コロナウイルス感染症拡大の状況やパンデミックに立ち向かうためには心の強さと自費心をどのように役に立てることができるかなど話し合われました。Anxiety, that also may be causing this illness. So mentally, you see, stable. And here, the one Nalendra Master, you see his sort of expression. When we face problem, we analyze the problem. If that problem can solve, then no need, fear, make effort. If the problem we cannot solve beyond our effort, our sort of effort, then no use too much worry. 中央チベット政権のロブサン宣言首相は1ヶ月で約30回以上の異例の記者会見を行い、インドと中国の国境で緊張が高まる問題はチベット問題がその解決の鍵となると強調しました。英語とヒンズー語で放送されるインドの各ニュースチャンネルのプライムタイムの生放送でロブサン宣言首相はインドと中国の間の干渉地帯となる平和の地帯としてチベットの戦略的歴史的重要性を語りました。首相がヒンドゥー語のニュースチャンネルや一部の地域メディアで会見したことでインドの都市部をはじめ遠隔地の農村部まで広い範囲の人々にチベットの認識を広げました。全国的な COVID-19 の脅威が高まる中、南インドのフンスーラブゲーリンチベット人居住地はコミュニティの検疫センターで綿棒を使ってサンプル収集を開始します。この取り組みは感染拡大リスクを軽減し、個人が感染テストのために地域の病院を訪れる移動時間を短縮することが図るものです。移住地の担当官によると、ラブゲーリン検疫センターには11名のチベット人ボランティアが作業にあたり、3人のスタッフが施設の定期的な消毒を行っています。状況悪化を鑑み、中央チベット政権ロブサン宣言首相は必要な手配が適切に行われるように
デイリーからまたデイリー経由でチベット人居住地を訪れるチベット人に対し、到着1週間前までに必ず担当の居住地担当官に知らせるように要請しました。先週土曜日、世界難民の日を記念して、セワンゲルプ・アリア情報省長官は、共産主義の崩壊と民主的な中国の誕生とともに、平和と非暴力のメッセージを共有するというチベットの古い時代の役割を再開すると筆筆しました。アリア情報省長官は筆筆の中では、チベット人が国を失い難民になった経営、闘争、希望、その将来について語っています。国連は6月20日を世界中の難民を思い、難民の権利と尊厳を回復するために私たち全員がどのように協力できるかと思い出す日に設定しました。チベットテレビはチベット難民の生活を記録した短編映画シリーズをリリースしました。スイスとレンカステイン在住チベット人たちが国連ジェニーバ事務局に集まり、チベット本土並びに中国の管理下にある他の地域での中国による人権侵害に対する抗議活動を行いました。先週金曜日、第44回国連人権委員会定例会議に先立ち、国連の人権委員会事務局の前でデモが行われました。中国が発生源である COVID-19 が何百万人もの人命に影響し、チベット本土ではチベット人が二重のロックダウンの状況になっていることが話し合われました。保守連合はチベットにおける人権状況の悪化、人権活動家並びに基本的な自由が制限される状況に懸念を表明しました。保守連合と中国は今週月曜日にテレビ会議を開始し、第22回 EU 中国サミットを開始しました。ダライラマ法王14世感謝祭の一環としてワシントン DC のチベットオフィスはエッセイコンテストに北米在住の若い世代のチベット人の参加を募集しています。エッセイのトピックはチベット民族や世界へのダライラマ法王の遺産と貢献です。詳細については www.tibet.net をご覧ください。本日のニュースは以上です。良い週末をご過ごしください。ありがとうございました。